どうも、マッシーです。今日も楽しく法律を勉強していきましょう。今日のテーマはこちら、竹藤事件です。竹藤と聞くと竹藤ダンサーズの CM を思い出す人がいると思いますが、竹藤をめぐってはタックスヘイブンが問題となった有名な事件があります。海外に住んでいる人がどんな場合に日本に税金を納める必要があるのか、この点を考える上で重要となる裁判ですので、最後までご視聴いただけたらと思います。ではどんな事件だったのか見ていきましょう。竹藤創業者の竹井会長は香港に投資会社を設立し、その役員に息子の竹井俊樹氏を就任させました。その後、俊樹氏は香港に住むようになりました。1997年に竹井会長はオランダに投資会社 YST インベストメントを設立し、自らが保有していた竹藤の株式1569万株を YST インベストメントに譲渡しました。1999年になると YST 社はその株式720株を俊樹氏に贈与しました。香港では贈与税や相続税がかからなかったのですが、国税当局は俊樹氏に対して約1600億円の申告漏れを指摘し、約1330億円の追徴課税処分を下しました。竹井俊樹氏は延滞税を含めて1600億円を納税しましたが、国税当局の処分に納得がいかなかったことから追徴課税処分の取り消しを求めて裁判所に訴えを提起しました。裁判で竹井俊樹氏は、贈与税の課税は贈与時に受取人の住所または受取財産の所在のいずれかが日本国内にあることが条件やったはずや。私は香港に住んでいたし、受け取った財産も日本国外のものだった。だから納税義務はないはずや、と主張しました。これに対して国税側は、いや、竹井俊樹氏は香港に約 65.8%、 日本に約26.2% 滞在し、日本に居住している期間は半年に満たなかったが、香港のアパートはホテルのような立ち寄り先に過ぎなかった。だから生活の本拠が住所だとする民法上の規定に照らし、実質的には竹井俊樹氏を国内居住者と認定すべきです、と主張しました。そこまで。これらを受けて東京地方裁判所は、生活の根拠とはそのものの生活に最も関係の深い一般的生活、全生活の中心を指すとして、竹井俊樹氏の香港居住の事実を認めて処分取り消しを命じました。これに対して東京高等裁判所は、贈与税回避を可能にする状況を整えるために香港に出国したものであり、居住地は依然として国内にあったとして、竹井俊樹氏の逆転敗訴を言い渡しました。最終ラウンドの最高裁判所は、贈与税回避を可能にする状況を整えるためにあえて国外に長期の滞在をするという行為が課税実務上想定されていなかった事態であり、このような方法による贈与税回避を容認することが適当でないというのであれば、法の解釈では限界があるので、そのような事態に対応できるような立法によって対処すべきである。
よって海外を生活拠点としていたので、贈与税の納税義務を負うものではなく、課税処分は違法である。国は還付加算金約400億円を上乗せした約2000億円を武井俊樹氏に返還せよ、と判決を下しました。今回の事件は、武井俊樹氏から徴収していた1600億円について、利子にあたる400億円もの還付加算金を合わせて約2000億円が支払われたという破格の金額で注目された事件でした。2000年の法改正以後、日本国籍を有する者同士の間でなされた国外財産の贈与については、贈与者と受贈者のいずれかが10年以内に日本に住所を有していれば、贈与税を納税する義務があるとされています。今後も納税については細心の注意を払う必要がありますね。以上、エンタメ法学でした。ではまた。